まもなく西新井です。お出口は右側です。大師前へおいでのお客様はお乗り換えです。西新井の次は草加に停まります。途中の竹の塚、八塚には止まりません。大師線ご利用のお客様はお乗り換えです。橋を渡りまして1番線、2番線へお進みください。電車の到着が遅れまして、ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたしております。申し訳ございません。お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとう。
まもなく6番線に区間準急浅草行きが6両編成で参ります。次は北千住に停まります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。